今日は貴重ないい天気。コーヒーを飲みながらレシピを探してみましょうか。これはベジタリアンレシピの雑誌。美味しそうな野菜料理や体に優しいお菓子のレシピが見つかります。これが美味しそうですね。料理時間も20分。材料もとってもシンプル。蒸しネギのグリビッシュ風ソース？グリビッシュ風って何でしょうね。卵3個は2個で十分かな。ちょうど行きたいお店があるのでネギを買いに行ってみましょう。曇りが続く冬のフランスではとっても嬉しい太陽の光。綺麗な青空。11番線のゴンクールで下車。地上に出てすぐ見えてくるのは前にご紹介したヤンクブルーのお店。パルマンティエ通りをボルテール方面へ向かって進んでフォンテンヌ・オ・ロワ通りを左へ、そして左手に見えてきたのが今回の目的の店の一つ、ル・ジンガル。早速入ってみましょう。ここは地元の小さな生産者と消費者をつなぐ店。オーナーの目にかなった良いものが適正なお値段で手に入ります。以前私の動画でご紹介した折り込みパイ生地がありますね。そば茶がありました。そして取りたての野菜たち。ありました。ポワロ、ポロネギです。お腹が空いてきたのでパンを買いに行ってみます。リシャール・ルノワー通りを進んでオベルカンフ通りを左へ、そして左手にあるのがザ・フレンチバスタード。最近よくこのお店の名前を見るので気になってました。フレンチバスタード、フレンチのろくでなし？いえいえ、ここを立ち上げた3人の男性の1人がオーストラリアで働いていた時のあだ名なんだそう。名前とは裏腹にとっても真剣なパン屋さんです。どれもこれも本当に美味しそう。迷いに迷って私が買ったのはクラフィーショコラと平成ベージェキャラメル、そしてクロワッサン。このお店の向かいの奥に見えるのはグルテンフリーのパン屋さんシャンデラ。日だまりのベンチに座っていただきます。これが気になってます。バターはイズミン、ガナッシュショコラはバローナ。見てください、このガナッシュすごく美味しい。パリに出したらぜひ試してみてくださいね。またジャンピエールタンボー通りに戻ります。あれは有名なパン屋さんユトピー。人が並んでますね。この角をグランプリレ通りへ、左手に見えてくるのが私の大好きなインテリアのお店、ボルゴ・デ・レ・トバリエ。お店の入り口は実はこのレストラン。レストランの入り口だけどここから中へ進んでください。ここはイタリアのリネンブランドのフラッグショップ。入り口が分かりづらいのでまるで隠れインテリアショップ。一歩足を踏み入れるとそこはイタリア。まるで別世界が広がっています。ここにいるだけでとても幸せな気分になれるマジックワールド。光が降り注ぐ広い店内には食器やハンドメイドのリネン、テーブルウェア、照明、家具、インテリア雑貨が並びます。リネンの美しさは言うまでもありません。壁一面には元ゴム工場だったという吹き出しが並んでいます。アンティークのカトラリーもありましたよ。このグラスの色合いがとっても綺麗。フランスのものとは違う美しさですよね。入り口が分かりづらくて人も多くないのでゆっくりと買い物が楽しめます。本当に素敵なお店、おすすめです。今回のお買い物の成果はボルゴのこの白いお皿と水色のこのグラス、
そして今回のレシピ用のこのネギと私のおやつにクロワッサンとベーセーベージェキャラメル。今回のレシピはとっても簡単です。蒸すだけですからね。ネギ4本から5本の外側を剥いて、硬い緑の部分を切り落とします。ハーブはイタリアンパセリとシブレット。蒸し器に並ぶ長さに切り揃えます。太すぎる場合は半分に。シブレットの水分を切ってみじん切り。イタリアンパセリの葉をちぎってみじん切り。ネギを蒸すのと卵を茹でるのは同じ鍋。今回日本からのお土産にいただいたこれを使ってみましょう。映像の中では卵は2個ですが、食べてみてやっぱり3個がちょうどいいと思ったので、材料には3個で記載しました。10分後、まだ固茹でになっていないようなので、またあと5分。固茹でになりました。冷たい水に取り出します。卵をフォークで潰します。今回卵を2個に減らしたのでオイルも減らしましたが、卵の黄身がオイルを吸ってやはりソースが足りませんでした。なのでここでオリーブオイルを卵がひたひたになるぐらいたっぷりと加えてくださいね。これはケッパーの実なのにフランス語ではケッパーの花と呼びます。この酸味が味の決め手。お好きなだけ加えてくださいね。そして塩。味付けはこれだけなので塩でしっかりと味を整えてくださいね。胡椒適量。ハーブを散らしたら完成です。今回はシードルを合わせてみました。ミモザの色に合いますよね。熱々をお召し上がりくださいね。シャキシャキおネギと卵が合いますね。おネギがたっぷりいただけます。私はこれが大好き。ワインのとってもいいおつまみになりますよ。デザートはこれ、食用のほおずき。お味はまるで酸っぱいクリーミーなマンゴー。これは栄養豊富なスーパーフード。フランス語ではピサリス。今回も完食です。そうそう、フレンチバスタードのクロワッサンとベーセーベージェキャラメルもとっても美味しかったですよ。ごちそうさまでした。